決意を表明いたします。皆さんこんばんは。こんばんは。ご紹介をいただきました馬場誠司でございます。もうすでに私が自民党の候補者として選ばれて半年が経ちました。その間皆様方には大変お世話になってまいりました。まずもってそのことを御礼申し上げさせていただきたいというふうに存じます。そして今日のこの会お開きいただくにあたってたくさんの皆様方にお世話をいただいてきましたことにも、また今日八代地域全部ではありませんけども遊説を打たせていただきました。そのことにもたくさんの皆様方にお世話になってきましたこと、まずもって御礼を申し上げさせていただきたいというふうに存じます。今回の選挙戦、安定がまず第一だということでありますけれども、安定というのは何だろうかと。今までたくさんの宿題が残っていますので、これを実行できる力強い政権が必要なんです。今のままでは宿題ばっかり溜まってしまって前に一歩も進めないというような状況です。参議院で審議しとっとかどうか確認してみたら審議さえしとらんと、多分松村参議院の方から話があったと思いますけども、そんな参議院だったらいらないけれども法治国家でそれを一瞬にしてなくしてしまうことはできません。ましてや今小選挙区になって衆議院も本当にその時の空気でいっぺんに政権が変わってしまうような状況であれば、参議院というものは本来の議論ができる良識の府として、最高の府として大事な役割があるんだろうというふうに思います。だったらどうするんだと、しっかりとその機能を発揮するための前提を作らなければならない。それが今回の参議院選挙だというふうに思います。私は今回の選挙で今まではそんな気持ちはありませんでした。テレビの向こう側の世界だと。私も県内で一人の人間として自分のできることをやっていく方が自分の性に合っているというふうに思っておりましたけども、もうこれはどうしようもない。だったら自分で行動するしかないのかと。県連の選考委員会でも馬場出ろと言っていただきましたことに、その結論を出させていただいて今ここに立たせていただいております。今日本のためにできること、それがこの参議院選挙に立つことだと信じて、これから14日間走り抜いてまいります。ここにいらっしゃる多くの皆様方に、全ての皆様方にこの6ヶ月間お世話になってきたわけでありますけれども、あと14日間、開票日まで入れれば15日になるかと思いますが、その間最後までご支援をいただきますようによろしくお願いを申し上げます。もう一つ、政権が安定するということはどういうことなのか。国が前に進むために安定が必要なんだという思いでありますけれども、全く裏返しの話があります。それが私が議長を務めさせていただいて初めて行った都道府県の議長会の中で痛切に感じたことがあります。23年の6月です。さまざまな議題が議長会の中でもあります。しかしその中で新しい議題が飛び込んできました。その時の総理大臣の菅直人さんの辞任要求決議でありました。3月に東北大震災があってるんです。そんな選挙区をやってる場合じゃない。
人を助けなければならない、復旧をやらなければいけない、復興しなければならないと、日本国民が一丸となっているときに、そんな提案が出てまいりました。誰も取り合わないつもりでいました。しかし、結果、それは通すことにしました。それはなぜなのか。実は、その提案が出てきたのは、岩手県と宮城県と福島県の議長から出てきた提案だったからです。そして、もう涙ながらに、今こんなことを言うべきではないことは私たちが一番分かっています。私たちが助けてほしいんですから。しかし、復旧復興するために、この人に辞めてもらわなければ、何にも前に進まないんです。というような話でありました。このことには、もう誰も言葉が出ませんでした。そして、結果的に通すということになりました。菅さんたちの政権も必死で助けようと思っとったに違いないと思います。その助けようとしとった人たちが、助けられる側からやめてほしいと言われる、こんなに悲しいことがあるのか。だから、政権はとても遠いところの話ではなくて、私たちが生きていく上で、そして危険に接したときに、どれだけしっかりした政権かどうかというものが、もう一回私たちは考え直さなければならないことだというふうに思います。今の自公政権で不満はあっても、それなりに安心して見られる部分があろうかというふうに思います。このことをもう一歩、この参院選で勝たせていただいて、しっかりとしたものにしていただきたいというふうに思います。そして、今日は選対本部長であります中村前副議長が、また新たな覚悟を決めて出発をされます。国、県、市としっかりとした連携の中で、この八代を発展させられるように、ご支援賜りますように、よろしくお願い申し上げさせていただきたいと存じます。最初に私が宣言出ましたのは26の頃でございました。もちろん、拙い候補者でありましたけれども、その時、自分の中にあったパワーというのは、市役所に文句があったからであります。今回も自民党政権、皆さん方が全て満足するわけではない中で、ご支援をいただくわけでありますけれども、皆様方の国に対する不満もしっかりと持って、地域からの代表者として活動してまいりますことを、皆様方にお約束をさせていただきたいというふうに思います。今日は、後ほど、川野候補もここに見えられます。どうか、比例のそれぞれの候補と合わせて、川野候補にもご支援いただきますように、私の方からも